僕の今副業のチャンネルが3500人突破したので、ちょっと動画撮っていきたいと思います。で、なんかこういうブログ記事みたいなことも、作ったブログの方にですね、なんか投下していこうかなって思いました。なんか結局そのブログ、YouTube も3500人いて、で、動画数見たら、1180本出してたんですよ。そうですね、1180本 出してたんですよ。これ多分限定動画合わせない数だと思いますね、YouTube なので。誰でも見れる画面なので、1180本多分出してますね。で、限定動画多分合わせたら、いくつだろうな。まあ、1600本ぐらいはあるのかなって感じですけど、いや、めちゃくちゃ YouTube 出したなって感じですね。で、なんか、そういうのも、なんかこういったブログみたいな感じで記事にしていこうかなと思ってて、そうですね。で、ブログの記事こんな感じでどんどんジャンル増やしていこうと思うんですよ、できること。なんか、YouTube のこととか、コンサル、イーベイ輸出のこと、AI で稼ぐ系とかも、あと僕が使ってるおすすめアイテムとか、で、なんか問い合わせとか、何を問い合わせすればいいとか、コンサル生のメッセージ、なんか、結果とかなんか出たらメッセージとか、ネットビジネスで本当に稼げるか、そういうのもなんかスクショして入れようかなとか思ったりとかしてて、1日これだけ行ったとか、なんか実際にそういうなんか報酬画面とかも撮ろうかなと思ってて、なんかブログメディアの作り方とか、で、ブログ記事。これはなんか記事入れておこうかなと思って、で、ココナラとかノートとか不用品で稼ぐとか。例えば、あとコンテンツ販売とか、なんか情報発信者になりたいとか。なんかそういうのとか、どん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 コンテンツ入れていこうかなと思ってて。まあ今のところは本当こんな感じですね。で、なんか、こんなものが欲しい。まああとマインドとか、こんなものが欲しいとかもしあれば、なんか言っていただければ検討するので、なんかコメントとか LINE とかでもいいので、なんか欲しいですね。こんなジャンルとか知りたいとかもしあればですね。で、結局、まあ、3500人いて、僕のなんか視聴数見ても別に、あれなんですよ。なんか別になんか、1000回とか1万回とか行くのなんてもうないんですよ。てか、ほぼないですね。やっぱり eBay のは昔から発信してたんで、なんか1600回とか言ってますけど、なんか本当に300回とか200回ぐらいの動画なんですよね。で、そのなんでこう、そういう情報発信を、やり続けたかみたいのも、こういう記事にしてみたんですよ。で、初めてアップしたのは5年前だったんですよね。5年前。こんな感じで5年前になってて、で、今2019年からのスタート、2024年なので、まあ5年から4年前ぐらいかなって感じですけど、で、当初はですね、初めて副業で利益を出せたのが eBay 輸出だったんですよ。なので eBay に特化した動画がやっぱりメインで多いですね。まあ今もちょっと多いですけど。で、その後はなんかマインド系の動画とか、自分が結局買われた、なんで買われたかとか、なんかそういったものも動画にどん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 アップしてきましたね。で、動画のアップ数は全部で今1180本ですね。で、無料で視聴できる動画1000本以上ってもう、頭おかしいですよね、ここまで来ると。1100本も出してるんですよ、動画。1100本も出してるので3500人しかいないとかもう、やばいですよね、普通に考えて。まあ、クオリティは、そうですね、中身の動画のクオリティは別に、まあ、普通に低いんですけど、僕はまあいいこと喋ってると自分で思ってますし、なんかすごい参考にしてくれる人とか、なんかコメントとかですごい嬉しいコメントとかも、だからほぼほぼ嬉しいコメントなので、ほんと99%ぐらいなので、まあ、やっててよかったなって感じなんですけど、まあそれぐらい気違いなんですよ。3500、1100本出してる気違いじゃないですか、こんなことできるのって。そう、これ超気違いですよね、こんなの普通に考えると。で、5年で1200本近く動画をアップして、まあ登録者も神のようにしか伸びない。で、僕はですね、それでもアップし続けましたと。で、その理由とかはですね、
ここまで動画を更新した理由っていうのは、やっぱり、1000本も動画をアップして、ろくにチャンネル登録も増えなのに、まさに異常者なんですよ。ここまでアップしてくると。でも結局僕は本当に超シンプルでこう思っただけなんですよ。何もやらなかったらずっとゼロのままなんですよ。例えば僕が5年前に YouTube チャンネル開設しました。10本ぐらい動画をアップして、あ、もうこれ伸びないからやめようって思ったら、今3500人のチャンネルの所有者になれてないわけなんですよね。そう。なので、何もやらなかったら、やっぱり人生もそうだし、未来もそうだし、ずっとゼロのままなんですよ。でも、亀のようでも行動すれば、数字の1っていうのは積み上がっていくんですよね。どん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 。で、このマインドだけだったんですよ。やった方が得って思っただけなんですよ、結局。だから、やんなかったら何も変わらないし、やんなかったとしても、やったとしても、自分の時間だけは奪われるかもしれないですけど、なんか別に YouTube アップすることにお金かかるとか、なんかそういった、なんかマイナス分っていうのはなかったので、本当に神のようでも数字の1は積み上がっていくっていうことだけを思ってやってただけなんですよ。で、このマインドだけが3500人を突破させた理由と継続できた思考になるのかなって感じですよね。で、結局更新を途中でやめていたら人生何も変わらなかったと思うんですよ。だから LINE とかでもそうなんですけど、LINE とかだとでも3日に1回ぐらいですかね、連絡来たりしますね。新しい人とかから。3日に1回ぐらいですかね、今でも。でも3日に1回でもね、来るってすごくないですか、普通に。だから、月間5人から10人ぐらい問い合わせがあるってすごいですよね、YouTube って。そう考えると。だから5年前に辞めてたら、何もやってなかったら、そこまでの影響力っていうのは手に入らなかったわけで。で、どんなに小さい1でも毎日積み上げていけば未来楽になるよねって、もう本当にそうだと思うんですよね。だから物販だったら、まあ僕は有在庫推奨してるので、やっぱり有在庫の商品が100品よりも1000品、1000品よりも1万品あったらそれだけ資産になるし、YouTube だったら10本よりも100動画よりも500っていう感じで、やっぱり自分の資産になるじゃないですか。ブログ記事もそうじゃないですか。だから全部そうなんですよね。SNS の投稿だって、10投稿でやめてしまったり、2投稿でやめてしまう人っていうのも、もうほとんど僕のケースなんですけど、やっぱそれでも中には、なんか、1万投稿してる人とかって結構いるじゃないですか。でもそういった人たちって、やっぱり、すごいですよね、普通に考えると。いや、そりゃ1万投稿もしたら、そこら中から、まあ、流入来る、まあ、チリツモで、1が積み上がって、いろんなところから流入来るんだなっていうのが、なんかわかるじゃないですか。だからブログとかも本当そうで、YouTube とかも、なんか、1000個動画とか出せば、いろんなキーワードが YouTube、ネット上にばらまかれるので、そこから小さな1が積み重なっていって、チャンネル登録とか視聴数が増えるのかなっていうのはありますね。僕の場合はもうかなりニッチなところで喋ってたりとか、動画自体にテコ入れしてないので効果音を入れたりとか、なんかカットしたりとか、本当に一発撮りで撮ってるだけなので、なんかそういうのが嫌いな人はやっぱり見ないじゃないですか、そもそも。そう、だから自分でその層を狭めてるっていうのもやっぱりありますよね。増えない原因としては。まあそれは別にもう、このスタイルでこのチャンネルはやっていくっていう考えなので、まあ別にいいかなって感じなんですけど。まあこれ当然の考えなんですけど、誰もこれができないんですよ、結局。どんなに小さな位置でも、日々積み重ねることができないんですよ。やっぱり人が変われない理由っていうのは。で、僕はそれがたまたま、1を積み重ねることができたんですよ。この副業を始めた10年間。物販だったら本当に出品すること自体、出品をしまくってたんですよね。これも小さな1だし、あとは動画を聞きまくってたんですよ。YouTube でいろんな勉強系の動画。毎日のように。これも小さな1が積み重なってる行動をしてたんですよね。
で、あとは YouTube、自分の YouTube チャンネルの動画も、小さな1を積み重ねていただけなんですよ。で、他にもいろんなマネタイズの柱はたくさんあるんですけど、それも全て、ただ小さな1を積み重なっていって、それが結果論として大きくなったから、そこからマネタイズできるよねっていうのが、やっぱりネットビジネスの、お金がネットビジネスで稼げる流れはそれかなっていう感じはしますよね。で、ブログもですね、関しては僕一切更新できなかったんですよ、今まで。で、過去に挫折したブログはですね、約多分4つぐらいありますね。自分の情報発信ブログ、なんか副業ブログみたいな作って、多分4つぐらい過去にあるんですけど、全部潰れてます。潰れてるとか更新してないですね。で、それほど継続って難しいって分かってるんですよね、僕自身も。で、何度も何度も挫折してるんですよ。でも、それでも、やっぱりその時に作ったブログとか、デザインとか、ライティングであったりとか、4つ作った時の、例えば、なんでこれ4つ失敗したんだろうなっていう、失敗論じゃなくて、経験が積み重なっていくので、じゃあその全て経験したことを、もう5個目のブログに全部投下して、本当にその5個目のブログはちゃんと継続できるような、仕組みを作ったわけですよ、自分で。だから結局なんか過去成功する、まあ失敗するのは、なんか未来成功するための、なんか一つのステップでしかない。だからそれはチャレンジをやめてないからっていうのもありますよね。5個目のブログを作るとかも異常者だと思うんですよ。5回、4回チャレンジして4回失敗したけど5回目に今年から移るって、これはもう異常者でしかないと思うんですよね。で、もしその異常者が、まあ、これは成功するか成功しないか、継続できるか継続できないかもちろんわからないんですけど、もし継続して1000記事未来たまりましたってなった時に、やっぱりその1000記事分の影響力であったりとか、PV っていうのは結構な PV 数いくんですよ。そうするとやっぱり自分のもっとチャンネル登録が増えたりとか、その例えば自分で何か商品を作った時に、なんかもっと多くの人に手に取ってもらうとか、なんか自分が新しいメディア、SNS 作りましたってなった時に、なんか加速装置として、最初からもっと増える状態からスタートできるみたいな。だから結局そういう、すいません、ことなんですよ。で、まあ、そうですね。5度目の正直でできれば、半永久的に更新し続けるブログにしたいですね。何か、これ記事に書こうかなってことって、本当は1日1個ぐらいあるんですよ。ネットビジネスしてたりとか、勉強とかしてると、本当に1個ぐらい出てくるんですよ。で、その1個を、例えば15記事でもいいし、20記事でもいいし、それが本当にコンスタントに、そういう流れで、どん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 増えていくブログっていうのを本当5年、10年運営したいなっていうのは本当ありますね。だから逆にもう10年前からブログやってます。で、今記事数が中に2000記事入ってます。だったらこれね、勝てるんですよ、普通に。めちゃめちゃ影響力取れるんで、それだけで。だからそれができてなかったのが、まあ自分でやっぱり欠点だなっていうのはやっぱありますね、そうなると。で、1000記事ぐらい入ってるブログメディアを運営したい。これマジでそうなんですよね。で、まあ YouTube とかでも、こうやってやっぱりこういった PV とかが増えていくと、 YouTube を動画紹介した時に、あ、この人のチャンネル登録してみようかなってなったりするじゃないですか。1000記事とか例えば入ってて。だからこれが、クロスメディアって言って、A というメディアと B というメディア、C というメディアを全てクロスさせて、自分自身の影響力を高めていくみたいな流れもやっぱりブログで一個できるんですよ。まあそうですね。こういったことができるんですよ。で、あとは、例えばこんな感じで、このアーカイブとかが、例えば1月20、2月20、3月20、4月20、5月20とかなってたら、この人めっちゃ更新してるじゃん。いや、なんかすごいなって思うじゃないですか。いや、これね、僕、見てて思ったんですよ。多分、去年、日本で一番伸びた税理士、
チャンネルの菅原くんチャンネルっていうのあるじゃないですか。脱税理士菅原くんチャンネルっていうのがあるんですけど、僕あの人のアメブロを見た時にマジで驚愕したのが、毎月本当に20記事とか30記事いまだに入れてるんですよ、ブログの記事で。10年ぐらい入れてるんですよ多分。いや、マジ超すごいなと思って、本当に。で、別になんか自分の考えとか、なんか別になんかすごい参考になるっていうか、なんかその日のことを結構書いてたりとか、なんかいろんなこと書いてて、なんかそれを10年間やってたから、多分去年、そう、修行系のチャンネルで多分日本一だと思うんですよね、多分伸び率とかも考えて。で、見たときに、やっぱりここの部分が、なんか10年間、まあ5年でも10年でもいいんですけど、常に20個とか入ってたら、めちゃくちゃすごいじゃんって思いません？って僕は思ったんですよ。いや、そりゃ勝てるなって思ったんですよね、そのブログ見たときに。いや、そりゃ影響力ついて、そこから YouTube とクロスメディアして、で、ブログでも集客できるし、YouTube でも集客できるし、みたいな感じで作って、もう本当にとんでもない人になってるじゃないですか。いや、だからブログってマジですごいなと思うんですよね、本当に。ブログメディア、オンドメディアで本当そう思ってるんですよ。だこれがね、例えば本当に5年間続けて、5年間ぐらい続けて、月に20個ぐらいとか15個とか入ってたとしても、美しいブログじゃないですか。めちゃめちゃこのブログコンテンツ入ってるじゃんみたいな、めっちゃ頑張ってるじゃんって思いません？そう考えると。っていうのを、目指していこうかなと思って。で、結局、YouTube でも喋った通り、僕 YouTube で1000本入れたわけですよ。頑張ってコンテンツ。だから、ブログの方も絶対やればできるんですよ。ってことを考えたときに、なんでできなかったんだろうなっていうのを逆算したときに、やっぱりデザイン的とか、ブログを入れる記事の仕組みとかを考えたときに、その過去の4つの失敗が、めちゃめちゃ生かされた、デザインにしたんですよ。まあ、それが、ここですね。ブログっていうのはこの一記事一記事新着動画が出るイメージなんですけど、僕は自分のわかる知識を細分化して記事にして、その中に更新ではないですけど、どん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 入れていこうと思ったんですよ。で、そのネタぐらいは、やっぱり1日1個ぐらいは余裕で見つかるので、あとはネタはあるってことは自分が書くか書かないかじゃないですか。だからそれを逆算した時に、まあ月に20本ぐらいは、文字数とかを少なかったとしても、まあ入れられるなっていう考えと、あと SEO のキーワードとか狙うのは昔から得意だったので、アフィリエイトやってた時から、キーワード選定とかをずっとやってたので、なんか文字数が少なかったとしても、ある程度ブログとかドメインの強さが、アップすれば、まあ上位表示、普通に1ページ目とかに来ることができるようにできるので、だから1000記事作って1ページ目に来る自分のブログ記事が、まあ仮に500記事とかあったとしても、やっぱりめちゃめちゃ影響力すごい増えるんですよ。それだけでも PV とか。イコールその PV で自分の SNS とか YouTube とかにクロスすることができるので、いや、そりゃ記事書いた方が人生変わるよなっていうので、まあ、更新し続けようかなっていうのが、まあ、答えですね。そう。だから、接客 YouTube も3500に行ったので、まあ、ブログも使いつつ、次 YouTube 4000に行って、5000に行って、まあ、1万に行けたらいいなっていう感じでやっていきますね。で、多分その間に、またクロスメディアの考えとして、したら、超特化型の YouTube チャンネルを作って、そこから人気力をまた増やして、クロスして、トータルチャンネル登録と、PV 数を増やしていく。っていう考えを10年間やってきて、そういったものもできるんだなっていうのが結局自分で思いついた考えですね。全部独学、ほぼ独学なので、そういうのも。なんか失敗するかとか成功するかとかって別になくって、やればこれ絶対逆に増えるじゃんって思うんですよ。てかこれやったら絶対、だってやらなかったらゼロだけど、さっき言ったようにメディアクロスしてチャンネル複数作って更新し続ければ、絶対に小さな1は積み重なっていくので、
まあ、そりゃ伸びるよなっていうことになるんですよね、結局。まあ、結果論としても絶対伸びると思うんで、それは。だからそんな感じの、まあ、ブログ運営と YouTube 運営は今後やっていこうかなって感じなので、なんか書いてほしいこととか、なんかあれば、なんか YouTube のコメントとかで残していってください。じゃあ、また次4000人頑張って目指そうと思うので、よろしくお願いいたします。